あなたの黄金花月の状態があまり良くないようですね。あ、その植物の名前。水をやりすぎているのではないですか。逆に黄金なんだって。時々君はどうでもいいことを指摘するな。いや、そんなことないよ。植物は水をたくさん必要とするのでは。黄金なんだって。This jade plant you have on the windowsill here. 窓のそばに置いてあるあのクラスラがつくの植物ですよ。どうやった。And since I'm assuming you leave this window open all the time, it should get more than enough water just from the occasional rain blowing in. 多肉植物でもあります。そして窓を開けたままにしているので、吹き込む雨によって必要以上の水分を得ているものと思われます。待て待て。雨が入ってきてるってことは、そのラップトップ大丈夫なの？ Speaking of the rain, your decorative plant may be doing poorly, but the mildew in your drywall is flourishing. 雨の影響で観葉植物は弱っていますが、部屋の壁に繁殖しているカビは元気そうです。チューリングも元気そうだ。あの植物にはシオレンという名前があるんだ。数ヶ月前に友人からもらったんだよ。へえ。壁にカビが。また大家に連絡しなきゃ。今植物の心配をしてる時じゃない。いやいやいや、このエピソード聞きたいな。シオレン、思いやりのある友人をお持ちですね。黄金花月は金のなる木、またはなりきん草などとも呼ばれ、手間がかからない植物として知られています。どやだがしかし、よって植物の世話をしたことのない方への贈り物として最適であり、北東やアメリカでは幸運をもたらす象徴としても人気があります。いやー、でもこれね、そういう、わかるわ、枯らしてしまうんだよな。なんかずっと前にアロエをね、枯らしたことがある自分としては申し訳ないな。科学的な根拠はありませんが、もらって嬉しいことは確かですね。いやー、俺は金のなる木がしょんぼりしてるからじゃないの。主人公の金運がないのは。てか今見たらベッドが整頓されてない？ちゃんと布団かけられてる。これやってくれたのかな、チューリングは。今更？え、前にもう治ってた。床に落ちてた一枚の紙を整頓した時に治ってたかな。どうすれば植物を元気にできるかな。壁にカビが？壁のカビに夢中な人がいる。いや、もうこれはどうすれば元気にできるでしょう。I'd like your authorization to have a few tools shipped here. いくつかの品を注文してもよろしいですか。土を変えて砂の量を増やせばすぐに元気になるかと思います。いや、こういうアドバイザーありがたいわ。You just have to remember to water it less frequently. Considering the state of your apartment, I'd have figured you'd neglect it rather than drown it. とにかく水をあげる頻度を減らしてください。このアパートの環境を考えるに、水分の与えすぎで枯らしてしまう危険性の方が高いと思われますので。Ironic, since it would be doing better if you had. 皮肉なことですが、もっと放置しておいた方が良かったということです。じゃあ君の好きなようにやっていいよ。やらしてあげよう。ありがとうございます。かわいいもんだって。必要な品はすぐに届くはずです。送料を抑えるため近くの店に注文をしました。賢い。ああ、それかもう一ついいですか、ゾンタさん。おお、呼んでくれる？何？
なんです。When I was doing the research on how to best take care of the Crassula ovata, I stumbled upon the persistent belief that talking to plants improves their health.黄金花月の最適な世話の方法を調べている際に、植物に話しかけると元気になるという説に遭遇しました。お、話しかけたよ。There is scientific evidence that shows there may be something to the notion, but the methodology in the studies was a bit shaky, so it could all be rank superstition. 一応科学的な根拠もあるようですが、その立証方法にはやや疑問が残る部分もあります。よって単なる迷信である可能性も捨てきれませんね。どやーちょっと待って、カビの選択肢が全然なくなっちゃった。カビの話にしようかな。植物の心配はしたいもの。カビがー。I have in fact already taken the liberty of sending a request to his office. 実は私の方ですでに連絡をしておきました。チューリング欲しい。Considering the broken window, broken sink, and the lingering sense of disrepair, I am not confident he has a history of following through. ただし、この部屋の窓やシンクやアパート全体に漂う荒れた空気を考えるに、彼がちゃんと対応してくれるかどうか確信は持てないですね。I would suggest confronting him in person, but I have run a mesh search, and the man is a convicted felon for assault and battery with a deadly weapon. 怖い。本当は直接本人に会って文句を言うのが良いのでしょうが、調べたところ彼は暴行と武器の所持で有罪判決を受けたことがあるようです。怖っ。大家さん怖っ。俺は勝てないわ。あー、またお金？お金減っちゃう？あるいは賄賂などを与えれば良いのでしょうか？まあ、賢いけど。何が有効か少し考えてみます。いいよ、そんなこと考えなくていいよ。君はただね、行方が分からなくなったイーデンの行方を考えてればいいよ。 Anyway, I'll have this plant flourishing in no time. If left in direct sunlight, the leaves gain a pretty red tinge to their edges, and it should start flowering in the autumn. いずれにせよ、この植物はすぐに元気にしてみせますよ。直射日光に当てれば端の部分が赤くなって秋には花が咲くはずです。花咲くんだ、黄金花月。 It'll really pull the whole room together. そうなれば部屋のムードも一気に明るくなると思います。欲しくなってきちゃったしおれん。 you know, once we get the sink fixed. まあそのためにはシンクも直す必要がありますが、ズルズルだもんね。あ、そろそろヘイデンがトムキャットと会う約束をしていた時間ですよ。スターダストに向かいましょう。場所はシティマップに記されているはずです。お、あ、やっと探索モードになりました。来た来た来た。まず植物だね。ここは見てあげて話しかけよう。いや、シオレン、今日も綺麗だね。そう、君のことだよ。他に誰がいるっていうのさ。あ、全く君はなんて哀れな植物なのか。いや、絶対上でしょ。なんかその状態じゃない時に言ってもあれかもしれないけど、まあ言うだけ言おうね。この調子ならすぐに青々としてきそうですね。かわいい。この行動には結果が伴う、多分。いや、もう話しかけるよ、ガンガン。いや、シオレン、素敵な葉っぱだね。Every bit will help in the end.はあ、チューリングも褒めてくれるもの。小さな努力の積み重ねが最後には実るということですね。まだ話しかけちゃうよ。水をあげすぎて悪かったね。君が元気になって嬉しいよ。いや、もうこの下の選択肢ひどいよね。I
シオレンはまだ頑張っています終わりはないのかな。あーそっか、もう動かなくなってるもんね。かつての大切な相棒も悲しいことに今では紙の重しくらいにしか使い道がなくなってしまった。今度それで窓枠を支えればいいんじゃない、ラップトップで。このマシンにはたくさんの思い出とさらにたくさんのスパムメールが詰まってる。そうだねなんかそんな大切なもの入ってなかったと思うんだけどあ、チューリングの声によって使用不能になった。いやしょうがないよね。もう一回、回収できる役立ちそうなものもなさそうだ。話しかけよう最後に。我が愛しのラップトップさん、今日も元気そうだねもういよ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 ね、元気すぎて体がほてっているというか回路が焼けてしまっているようだね焼けちゃった。もう一回話しかけようかな。ラップトップは自分にとって唯一の話し相手と言ってもいい存在だいや、チューリングがいるから今は。そして画面にうっすらと映る自分の顔を彼の顔だと思い込もうとするのだったたまにこう黒いスクリーンに自分の顔映って愕然とする時あるよね。ベッドは、まあ、特になんか綺麗に整頓されて、チューリングがベッドを整えてくれたようだ。意外に綺麗好きなのかもしれない。ああなんかいい子すぎるよね。どう眠くないの、なんだや寝過ごしたみたいバッドエンドはないの。ダメか。さてマップを開いてどっかに行くって言ってたね。おお、これがシティマップか。あ、動かせんの2つしかないのか。自宅がここで、スターダストクラブ。わー、なんかいいね、この。街はクリスマスみたいな。素敵じゃない。てか、ここに立ってる人、トムキャットじゃないの？行きましょうか。Well, this looks like the place. Assuming the flashing neon signs are telling the truth. なんか、ドゥンドゥン言ってる。スターダストクラブ。ネオンサインを見る限りここのようですね。music, Stardust, so、音楽が外まで聞こえてきています。スターダストはすでに開いているようですね。トムキャットと会って情報が得られると良いのですが、なんか車とか未来だけどそんな変わらないね。見た感じ普通にタイヤで走ってる。今からそうだよね、2064って言ったらそこまで遠くはないというか、だってね、40何年後って感じでしょへー、あ、かっこいいね車じっと見ちゃうこれ。よし、トムキャット待ってろよ。あ、いろいろ、バウンサー、トムキャットじゃなかったこれ。周りを入念に調べないと。駐車している車、何これ。2062年モデルのレッドアイセス、ジスかな、 CR4 クーペだ。自分が車にはクレジットを惜しまない人間であることを誇示するには最適な車だろう。ああなるほどね、クレジットっていうのがこの世界のお金ってことだもんね。もう一回、車に詳しい人間の間では2061年モデルの方が人気のようだ皮肉か。 It has an extra cup holder. ドリンクホルダーが一つ多いという話ですよそういう話だったんか調べてたのどうにかなんの。車を押してみた、大丈夫、警報器鳴っちゃうんじゃないの。
車を揺さぶって言って、やばいやばいやばい、警報器鳴ってるじゃん。話しかけよう。車にそのままそこに留まり続けるように命令したが、車はこちらの声を認識せず、そのままそこに止まり続けた。やばいやばい。もうほっとしたねえ。ちょっとしたあれじゃない。とりあえずこの車は言うことを聞いたということにしておこう。そういう考え方もできるね。確かに。よし、ここに嫌がらせのようにちょっと牛乳を。フロントガラスに腐った牛乳をかけようとして車に近づくと、それを察知したクーペのワイパーがやってみろと言わんばかりにピクピクっと動いた。ごめんなさい、こんなことすべきではないね。ないよ。ちょっと、お、車に近づくと最新のZIS クーペのコマーシャルが流れ始めた。あー、そういう機能もいいね。ネオサンフランシスコの ZIS 読み方がわかんない。ディーラーに今すぐ GO! 今ならネオサンフランシスコ、あ、出た、 49ers の試合のチケットを無料でプレゼント。おー、マジか。それ以上のお金を払わされるんだろうな。そんな機能、自分の ID カード、車に自分の ID をスキャンさせたが何も起こらない、当然のこと。あ、リースを見る。すごく豪華でハンドメイドで丁寧に作られているように見えるが、よく見るとドアに飾られているものも寸分変わらぬ形をしている。あ、これちょっと、そこのね、そこのリースと一緒。あー、ちょっとクリスマスっぽい音が。季節の飾り付けにも余念がない感じだ。リースに触れちゃおうか。じゃあ、せっかくの飾り付けだ、取るべきではない。なんかダメ、1個ぐらいいいんじゃない。リースを盗むなんて自分が悲しくなるだけだ。確かにリースを盗んだ罪で捕まりたくはないよね。そしてそこに牛乳をかける。やめた方が良いだろう、せっかくのリースが台無しになってしまう。そんなクソなことはしない。でもこれ、ヘッドフォンをつけると楽しげな音楽が聞こえてくる。そのヘッドホン欲しい。どうは他は、オープンの看板、何何、この看板は24時間365日ついている。こんなにお金がかかっている店を閉めておくのはもったいない。まあ、オープン。オープンって飾ってる意味がないっていうことかな。そういう皮肉かな。いつか自分でナイトクラブを所有する日が来れば、こうしたことも自由にできるだろうが、とりあえずこの店は自分のものではない。そりゃそうじゃん。でも、もう一回触れる。看板の電気を消したところでバーが閉まるわけではない。そりゃそうだね。あ、なんだ、腐った牛乳はかけられないか。褒められるけどね。お、スターダストサイン。スターダストの看板だ。洒落た字体で名前が書いてある。ね、おしゃれだよね、これ。回転してもすぐに潰れるクラブが多い中、スターダストは確固たる地位を築いている。で、他に？何この植物。この植物は完全に自給自足している。おー、すごい。土台の部分にはバクテリアが生息している。彼らは酸素を取り込んで二酸化炭素を排出し、枯れた葉っぱなどを分解することで土を豊かにし続けている。ほんとだ、自給自足の植物をつつく。ちょんちょん。ガラスを軽く叩いてみたが、植物は特に反応しない。そりゃそうか。
もう一回続いて、植物に関しては前科があることだし、あまり干渉しない方が良いかもしれない。はい、すいません。確かにね、枯らしたから。話しかけよ。こちらの声が聞こえないのか、単に無視しているだけなのか、植物は何も反応しない。反応されたら怖いよね。この植物はその存在そのもので環境問題について語っているようでもある。もうなんかね、あ、なんだか自分が汚れた存在のように思えてきた。でもね、文章が素敵よね。あれ同じかな？あ、ちょっと違う。完全に密封状態なので水分がシステムの外に出ることはない。よく見ると容器の上部で凝縮された水分が土に戻されて循環しているのがわかる。すごいな。自分の部屋にある植物もこのように自給自足型なら世話の手間が省けて良いかもしれない。いやだけどさ、やっぱ植物を自分の手で育てるっていうのがいいわけでね。植物を続く。あなたがガラスにつけた汚れはいずれメンテナンスロムによって掃除されることだろう。指紋つけてね、掃除させられちゃうんだ。植物の中には振動に反応するものもいるが、この植物はそうではないようだ。オジギソウとかよく触ったよね、ちっちゃい頃。話しかけよう。あ、これは同じだね。一緒でした。触れるところはあとこのバウンサーか。バウンサー、I'm surprised they're using a human bouncer instead of a ROM. いまだにロムではなく人間のバウンサーを使っているとは驚きですね。オーガニックな感じで良いと思います。オーガニックな感じ。なんか、ちょっとなんか反ロム派の人じゃないの？違う？大丈夫かな？スターダストのバウンサーは通りを眺めながら時折ベポライザーを使って煙を吹き出している。その姿にはどこか哀愁を感じなくもない。おお、タバコなのかな？バウンサーをハグする、いいんですか？バウンサーをハグしようとしたが、彼は冷たい目で睨みながら押し返す。ダメ？ちょっともう一回ハグしよう。ヘイ、オー、ヘイブラザー。 I don't think touching him will get us anywhere. 彼に触れたところで良いことはないと思いますが。チューリングに止められた。ダメか。話しかけてみよう。 Welcome to Stardust. お、喋った。スターダストへようこそ。もう一回もう一回。こんにちは。You coming in? 中に入るのか？もう一回もう一回。I don't really do idle chatter. 世間話に付き合う気はないぞ。ダメ？ちょっと、もうちょっと話そう。Welcome to Stardust. ああ、もうやる気なくなっちゃったね。この人にまさか、まさか、腐った気が。やりたい。これ止められるかな？ That's disgusting. やめろー。ごめんなさい。ちょっとやってみた。やってみたかったんです。じゃあ入ろうか。ドアを見る。スターダストのドアが自分を誘っている。中は人でいっぱいのようだ。密です。待てよ。よく見ると窓に踊ってる人の絵が描かれている。え？そんなになんか人いないんじゃない？もしかして。リースのついたもう一つのドアに騙されてはいけない。本物のドアはこっちだ。あ、こっち側ね。開けようか。じゃあ失礼します。 Hold up there. Got ID? あ、止められた。待て、 ID は持ってるか？持ってますが、一旦ここで渡そっか。 All right. Looks good to me. うむ、問題なさそうだな。あ、それだけか。よかった。いや、こう、一元さんは
お断りだぜみたいなそういうこと言われるのかと思ったけど、じゃあ E も入って。 Welcome to Stardust。 おお。This is the place. Have you ever been here before? なんかガチな人いるなんかいるよ。でも人良さそうだよね、ちょっとね。ここで待ち合わせていたんですね。ドンタンさんは以前にここに来たことはあるのですが。え、ないんじゃない？いや、こういう場所には基本的に来ないから。初めてだけど何度も来たくなるような場所だね。誰がこんな音楽を聴きたいなって思う。うわー、難しい。初めてだけど何度も聴きたくなっちゃうかもしれないな。なんかマスターなのかな、そこにいる方がね。ちょっとなんか悩み聞いてくれそうな顔してるもんね。そして音楽が素敵だ何回も言うけど何度も来たくなるような場所だね。The atmosphere is certainly exciting. 確かにこの場所には人を興奮させる雰囲気がありますね。興奮させる。 I'm particularly impressed by some of the more subtle effects the music and lights are having on your autonomic nervous system. おお、音楽と光が人の自律神経系に与える影響は大したものです。そういうことか。このマスターについてちょっと言ってたっていうのはね、隠してるか。でもこの雰囲気に身を浸しすぎないよう気をつけてください。今はまだやることがあるのですから。ダメ、踊り狂ってちゃダメそこでまずはどこに行きましょうか。ダンスホール。ダンスホールでそんなのあるのかあると踏んじゃったけど、場を調べてみよう。 あるよね、ダンスフロアに行ってみよう。わあ、ちょっと気になるよ。いや、でもやっぱこのマスターとねお話がしたいです。バーを調べてみよう。良いアイディアですね。あるいはバーテンダーがトムキャットの居場所を知っているかもしれません。さてさて、どこあらやだ、男前じゃないあらやだ。あ、握り移動とかできるんだ。おお、踊ってる人たちがいる。激なダンサーフロアのダンサーたち、ちょっと一周してみたい。あ、ゲームコーナーがある。やばい、これ不良がいる。立ち入り禁止のロープ。めっちゃ楽しいじゃんここ。どうしよう、観察が止まんなくなっちゃうよこれ。とりあえず椅子かな椅子から調べようかな。椅子を見る。椅子だちょっと待って、これは確かに椅子だちょっとだんだん適当になってきちゃってるじゃん。どうぞ。回転式に見えるが実は完全に固定されてる。え、そうなの？なんだ、今はくつろいでいる場合ではない。え、ここに座ってダンスフロアとかを見るようなのかな。ここで腐った牛乳、腐った牛乳をかけられた椅子に誰が座りたいと思うかそうだね、こう、いらっしゃいませって入ってきたところで椅子臭いってなるヘッドホンは特に聞くべきものはない。生きるのはこの椅子に座った数々の客がこの椅子に聞かせ続けたであろう音を想像することぐらいだライターの粋なねコメント入りました。映画のポスター気になるじゃん。レッドって見えるんだけど。カストロシアターで公開予定の前衛インディ映画レッドワールドのポスターだ。
ミイラ感この時代にも残ってるっていうのはいいね。全身を赤く塗りたくった裸の男がポスターに使われている。なかなか硬派なデザインだなんかちょっと金粉を体に塗りたくったやつを思い出したな。調べます。ある意味キュートなポスターだが盗むのは良くないこれただ触るだけだから調べるだけだよ。勝手にポスターを剥がすべきではないで、なんで持ち去ろうとしてんの。あ、そこに牛乳をただでさえ資金がなくて苦しんでいるインディー映画をさらに貶めようと。そんなことできないよね。そんなことできません。あ、これで広告聞けたりするのかな。お、すごい。映画のトレーラー映像が始まったがコマーシャリズムに満ちていてあまり面白いものではない。あー、へー、そういう感じなんだ。グラスに入ったウイスキー、これ誰が飲んでたかわからないよね。ショットグラスに入ったウイスキーだ。自分のものではない。見つめたからって自分のものになるわけでもない。飲まないの、置いてあるんでって。自分のものではない飲み物を飲むべきではない。びっくりマークついてるもん。あれ、関節キスとかが嫌なタイプだねそう、やめた方がいい。こいつは社会における基本的なルールだ基本的ルールがなってない人になってる。そしてウイスキーを腐った牛乳でもあるどんなに上等なウイスキーでもこの組み合わせが生み出す悲劇を食い止めることはできないだろう。さ、 ID カードは ID カードをアルコール消毒しようよ。 ID カードをグラスに近づけた。グラスはプッと音を立てて、これが他人のものであることを主張。すごい、そんな仕組みになってるの。ちょっとふざけただけだったんだけど、まさかこれヘッドフォンで聞けるんじゃん。ウイスキーは何も語らないあとダイヤモンドは砕けないみたいになってる。バーテンダーに話聞きたいとこだけど、ゲームセンターのポスターク。リスマスにオープンするゲームセンターゾーン3のチラシだ。いいね。あ、場所をメモリーに記録しておきました。事件が片付いたら行ってみましょう。わー、行けんのかな。ゲーセン行こう。チューリング。ゾーン3は輸入ゲームに特化した場所のようだ。めっちゃ楽しそうじゃん。これを拝借できる。今回の事件が解決した後のお楽しみにとっておこう今行きたい。今行きたい。これ ID の選択肢あるんだ。 ID カードをスワイプするとクレジットを Z ポイントに変えるためのポップアップが表示された。そういう機能にも使えるんだ腐って。レトロという点でこの2つは共通しているかもしれないが、かといってここにかけていいという理由にはならないすごいね。そうだね、腐った牛乳とレトロゲーム、うん、レトロ牛乳、レトロミルク。これは CM かな。ポスターに触れるとゾーン3のコマーシャルが流れ始めた。ジャパンタウンに来て懐かしの名作を体験しよう。ゾーン3でしか味わえないこの興奮。おー、いいね。顔の描かれたポスター怖いんだけど。これここら辺ツッコミどころが多すぎて困る。何これ。エルモア地区のニュードライブで新しく行われるアート展のポスターだ。あー、確かにアートっぽい。広告効果を考えるにポスターに使う写真を間違っているような気もするいや、でもなんかアートっぽいっていう気がしたけど。
まあ、そのね、アートとデザインは違いますから、この広告はアート寄りに行ったってことじゃないかな。わかんないけど、これは、あるいはこのポスターはバーテンターが自分の顔をよりよく見せるために貼ったものかしら。え、これバーテンダーなの？そんなわけないよね。思わず手で隠したくなるようなポスターよくないポスターじゃん。ここに、あ、 ID カード、自分の顔と見比べようとでも。そっか、 ID カードに自分の顔が載ってんのか。ちょっと面白い。スクラップブレインのポスター、座禅のニューシングルスクラップレインのポスターだ。スポンサーはアリーナボックスとなっている。座禅かっこいい。今の時代ほとんどの音楽はスポンサーなしには成功できない。ああ、もうそういう時代にねなってるというわけ。そしてそこに腐った木。いくらこのバンドが嫌いだからといってポスターを汚して良いということにはならない。その通り。 ID カード、このポスターに ID カードを近づけてはならない。一瞬で課金されてしまう。ああ、そっかそっか、これで曲を合うような感じになっちゃうのかな。音楽は、これも怒られるかな。座禅のニューシングルスクラップブレインが大音量で流れ始めた。聞かせてくれない。座禅押してるね。まさかマスター座禅のファン。この街で最も人気のあるバンドの一つ、座禅のポスターだ。あ、人気なんだね。座禅は最近ビルグラハムシビックオーディトリウムでもライブをやった。しかしなんであんなにチケットの値段が高いんだ。ぼったくりか。え、別に興味なんかないけど。人気なものにこうね、たかられないタイプ、わかる。課金されちゃうのかな、 ID カード。腰をかがめてスキャンするだけの労力を割く価値はこのバンドにはない。あー、尖ってる。この主人公尖っている。みんな聞くやつに興味ないスタイル。これは、無料で曲が視聴できるようだ。ただこの手のものは大概30秒以上聞くとリップスペインのアカウントにチャージされる仕組みになって。怖い。手軽だけど怖い。これで結構見たよね。あとはこのガチムチバーテンダーだけだよね。どうもバーテンダーを舐め回すように見る。そやな外見の男がバーを管理している。体が大きくて威圧的だが、よく見ると優しそうな目をしている。ああ、それね、思った。なんかね、目つぶった時の、そうこの顔がね、優しそうじゃない。話聞いてくれそうじゃない。話聞いてそうで聞いてなさそうじゃない。自信に満ちた表情とそれを裏付けるような屈強な体格をしている。あー、まさか。話してみると、息子さん、セクハラだよ。ちょっと軽くね、ボディタッチしてみようか。カウンター越しにいきなり手など伸ばしたら何事かと思われる違い。さすがにね、さすがにダメだよね。腕へし折れそうだもん。へし折られそうだもん。もう一回。最悪の行動とまでは言わないが、限りなくそれに近い行動。おさわり現金って。クレジットが発生しちゃうかもしれない。バーテンダーに話しかける。どうも。Morning, friend. What can I do for you? 気さく。すごい気さく。よ、何か飲んでいくかい？飲む。
飲み物欲しい。What are you having? 何を飲む？ウィンナージュース、ウィスキー、ハッシースパイク、その他なんかあんの？ソバーシャファー、ネザーワールド、PT、その他、PT やばそう、PT。So many drinks these days. Remind me, what's in that?そいつは配分はどうだったかな。最近はカクテルの量が多すぎてな。歌え、ちょっと待って、大丈夫？ドリンクショナリー、The Open Alcoholopedia says チューリング、何でも知ってる、どうやってる。ドリンキペディアによると、オレンジフレーバーのウォッカにライムジュースとレモンジュースを加えます。あ、めっちゃ美味しそうじゃんそれ。柑橘系で攻めてくるやつだね。いいよ、いいよ、いいよ。Does that sound good? これでいいか。それでよろしく。Ah, all right, you got it. Coming right up. よし、わかった。ちょっと待ってくれ。PT をもらった。Now, what is it you need to know? 何が聞きたいんだ？あ。質問にされるけど、 PT 以外頼めないのかなもうあなたについて教えてもらえるかな。ヒーネンという人物を探しているんだけど、心当たりは？トムキャットと待ち合わせしているのだけど、どこにいるか知らない。多分さ、ヒーネンの話はしない方がいいよね。あなたについて教えてほしいわ。あなたのことがもっと知りたい。Oh, I should introduce myself. The name's Majid. おう、マジード。俺のことなら自己紹介からだな。俺の名前はマジードだ。I've been the bartender of Stardust for a few years now, but I've owned it a little longer than that. ここ、スターダストのオーナーであり、ここ数年はバーテンダーもやっている。So, what do you want to know? それで何が知りたいんだ？本当に個人的なこと聞いてる好奇心の赴くままに。いや、こういう店を維持するのは大変だとね思うんだよな。ザスト始める前は何？両方聞きたい。 That's true, and it was true about Stardust. The first six months were great, but after that the interest dried up and the kids moved on to the next big thing.その通りだ。そしてスターダストも例外じゃなかったぜ。最初の半分は良かったが、その後に若い客が店に飽きたのか別の新しい場所に移っていってな。 But I guess I'm just stubborn and kept throwing good money after bad. だが俺は頑固なんだろうな。客の入りが悪くなった後にもう店に金を投資をし続けたなんか笑った時にキランみたいな音がしたよねAfter 2 years in a remodel, things started to pick back up again. We slowly dug ourselves out of the debt hole. 店の改装なんかもしながら2年ぐらい頑張ったら、また景気が上向いてきてな。それし借金からもどうにか解放されることができたってわけだ。マジードさんすごいよ。だからその自信満々な顔が。We got some regulars around. They started bringing in enough new folks and it reached critical mass pretty quick. おー、常連が何人かできて、その常連が新しい客を連れてくるようになり、あっという間に店が客で溢れるようになったんだ。知る人ぞ知る的な場所になったのかな？おー。いや、いい話。いい話聞いた。スターダストを始める前は何をしてたんですか？ Mostly got myself into trouble. When I emigrated from Pakistan, I didn't have a whole lot of employable skills. あれと生活をしていたよ。俺はパキスタンからの移民だが、この国に来た当初は仕事に使える技術を持っていなかったからな。ああ、なんかマジードっていう名前からしてそっち系の人か。But I'm real big, which was enough to get hired for some real dirty stuff.Bodyguard work. だが体だけはでかかったから、そいつを生かしてやばい仕事をこなしたりした。
いわゆる用心棒みたいな仕事をな。Truth be told, I hated the work. I didn't want to be a hired fist my whole life. I wanted something regular, peaceful. だが俺はそういう仕事が嫌でな。一生暴力の世界に生きるんじゃなくて、もっと真っ当で平和な仕事がしたかった。はあ、そういう、いや、いい人だな。マジートさん、いい人だ。I had enough cash saved up to buy this place, which was a hole at the time. The rest is history. だからそれまでに貯めていた金で当時穴蔵同然だったこの場所を買い取ったんだ。そして今に至るってわけさ。苦労人じゃ。苦労人の人だ。I'm sure it sounds more exciting than it was. こうして話してみるとなかなかドラマチックだよな。笑顔が素敵なパキスタンイケメンのね、もう苦労人でいい人ってもういろいろ揃っちゃってるよ。まずヘイデンがここの常連だったかっていう問題と、このマスターがヘイデンと知り合いだったかいい仲だったかっていうのもあるし、でも逆にヘイデンと仲良しだったら急にトムキャットと待ち合わせをしているのだけどって言ったら、主人公がスパイというか、ね、悪い人側に見えて違う情報を流される可能性もあるよね。どうなんだろう、こっちかな。トムキャットと待ち合わせをしているのだけどどこにいるか知らないだろうか。こうするとトムキャットと顔見知りじゃないっていうのがバレちゃうもんな。いやー、でも待ち合わせ、これこっちにしよう。I'm pretty sure Tom Cat came in earlier, but I don't know where they went off to. トムキャットならさっき店に入ってきたはずだ。あ、普通に読んじゃった。トムキャットならさっき店に入ってきたはずだ。店のどこにいるかは知らんから。もう顔なじみ。I'd ask what you were meeting about, but I know they like to keep that kind of stuff quiet. 待ち合わせの理由を聞きたいところだが、おそらく秘密にしたい内容なんだろう。わかってる、マシートさん。いや、本当いい人だわ。ありがとう。Maybe try looking out on the dance floor. If they come around here, I'll tell them you're looking.ダンスフロアを見てきたらどうだ。もしあいつがこっちに来たらお前が探していたとついておくよ。逃げられないかな。大丈夫かな。あ、え、これも聞けるの。どうしよう、全部聞きたくなっちゃう。いや、このまあ今までの人柄とかね、回答の仕方を見るとこの人は大丈夫な気がする。だから聞いちゃおう。ヘイデンさん知らない？ヘイデン、サイエンティストガイ、does some kind of computer research and parallax。 お、知ってる。ヘイデン、パララックスでコンピューター関連の仕事をしているとかいう男のことか？ Pretty sure I know who you're talking about, but I don't think he's around here tonight. その男なら知っているが、今夜は見てないな。Our place doesn't really seem like his scene, but I think he comes in to scout young programming talent. Go figure. こうした場所を好むタイプには見えなかったが、若いプログラマーをスカウトするために来ているようにも見えたな。あー、そういうこと。じゃあ常連っちゃ常連だったんだ。はいはいはい。I can ask around, find out if anyone's seen him. I'll let you know.最近彼を見た者がいないか他の客に聞いておくよ。何か分かったら教える。本当にいい人じゃん。 Well, it was nice meeting you, but I gotta get back to work. I'll keep an eye out for Tomcat and send them your way if I see them. Good luck! もう行っちゃうの？行っちゃうの？それじゃあ俺はそろそろ仕事に戻るぜ。トムキャットを見たらお前と会うように言っておく。それじゃあな。ストラック。Enjoy yourself and don't be a stranger. 笑う時の効果音キラキラ。思う存分楽しんでいってくれ。いやー、グッドラックとかマジートさんに言われたらもう何もいい。あ、ちょっと待って。
その仕事を邪魔をする。 What are you having? あ、何を飲みになった。あ、そういうこと。あれ、これさっき出てたブルーっぽいシックリースカイ、ナターシャアレグリ、ラスティーネイル、ふもふもドリーム、もふもふとかじゃない、ふもふもドリーム気になる。アリーマストル、何ふもふもドリームって何。 So many drinks these days. Remind me, what's in that? ちょっと待て、またこれはチューリング出てくるか。あ、ドヤ顔チューリング。え、ドリンキペリアによると熟成させたアデルハイド酸、デルタパウダーを酸、それに好みでカルモトリンを追加しミックスします。なんか やばくない。もう聞いたことのないものがいっぱい。 Does that sound good? これでいいか。それでよろしく。Ah, all right, you got it. Coming right up. おう、ふもふもドリーム。謎のふもふもドリーム。ありがとう。いやー、いい夜になりそうだよこれは。じゃあやっとこさダンスホール行ってみる。もうさ、バーテンダーとの話が楽しすぎちゃって先に話が進まないよね。話そうか。なんかさ、この人トムキャットっぽいよね。なんか耳がこれだし。でもテーブルを見ちゃおうかな。このテーブルにはタッチスクリーンがついており、バーに飲み物をオーダーしたりメッシュを見たりできる。便利。人々が踊ってる間は構ってもらえないので、テーブルはどこか寂しそうにしてる。かわいい。だが今はテーブルに登場している時ではない。触ってあげようか。このテーブルを使う理由が重いですから。もう一回。スターダストは常に木製の丈夫でおしゃれなテーブルを置いている。いや、プラスチック製、いや金属製だったかな。木製ではないように見えるんだけど、これを自分の ID カードどうなるんだろう。テーブルの上で ID カードをスワイプするとドリンクメニューが表示された。そして恒例の草というの。そんなところに置くべきではない。誰かが間違って飲んでしまったら大変だ。なんかずっと自分のカバン臭いんじゃない、腐った牛乳の匂い。ドリンクメニューが読み上げられている。おー、ヘッドホン、ほんと惜しい。ダンサーに話しかけちゃおうかな。見る。相当なハイテンションだ。まあ確かにね。この動き、この脇毛を気にしない動き。踊ることは悪いことではないが、体力を激しく消耗することも確かだ。話しかけちゃおうかな。ノリノリの。あ、踊ろう。あ、ちょっと、え、いいとも。でもその前にトムキャットという人物を知ってるかい？君はひょっとしてトムキャットという名前では。さあ、踊ろうぜ。イエーイ、レッツ。違うんだよ。そして違うんだよ。腐った日。さあ、踊ろうって。ないその匂い。ごめん、変なの書かせちゃったね。話しかけよう。さあ、踊ろう。いいと思う。でもその前にトムキャットという人物を知っているかい？トムキャット、確かさっき一緒に踊った人がそんな名前だったよ。今はどこにいるのか知らないけど、バーに行って聞いてみたらどうだい。それにあそこのカクテルはおすすめだよ。そうだね、
ふもふもとかね。え、何この後ろ、フロアのダンサーたち。スターダストは1日24時間パーティーは永遠に終わらない。これも全てバーの営業時間に規制がないおかげだ。あー、なるほどね。そっか、ここのこの世界ではそういう感じなんだね。ダンサー私と一緒に踊るぜ。人混みの中に入っていき、自分にできる最高のダンスを披露したどんなダンス、どんなダンス。人目気にせずロボットダンスをずっとしてほしいけどねウィーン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 つってカクカクしながら。なかなか楽しかった。私たちには他にやるべきことがあるのですが、たまには羽目を外して外すのも良いでしょう。楽しんできてください。そうだよ、チューリングが一緒にいたんだわ。ごめんね、なんかさ、ほんとヘイデンのことを心配してんのにさ、そこのダンスフロアに浮かれて踊っちゃったよ。しかもロボットダンスで。あ、牛乳がない。いかがわしいビートがさらにいかがわしさを増している。いかがわしいっていう表現がね。これ、いや、これ以上ダメだ。チューリングが過激なダンサー聞いてるよ。どう過激なの、踊ることに夢中のようだ。もう髪型が過激だもんな。お腹見えちゃってるし、今この時を楽しんでいる今この時を楽しむってなかなかね、今に集中できるっていうのはいいことだよ。話しかけよう。こんにちは。よう、楽しんでるか。あー、いや、調子はどうだい。最高の状態さハイディになってない、大丈夫。いや、楽しんでるよ。もちろんさ、ところでトムキャットという人物を知らないかな。悪いけど聞いたことないな。バーニーって聞いて、バーニー行かせるな。この子かと思ったんだけど。一人の女性がテーブルの横に立ち、静かに他の人々を観察している。なんか可愛いもんね。その耳が遺伝子治療を受けたことを物語っている。彼女ハイブリッドだ。あ、そういうことか。命が惜しいならやめておく。触っちゃいかんよね。触っちゃいかんよ。そんなことは二度と考えるべきではない。本当だよ。話しかける？ Yes, can I help you? ん？何か言おうか？君がトムキャット。トムキャットという人物を探してるんだけど、どこにいるか知らないか。君がトムキャットって聞きたいな。Huh? Tom Cat is... 違うんだ。Oh, wait. I get it. You headed right up to the chick with the ears, because of course she'd be the one with the cat name. あ、ごめんなさい。なんか、ヒゲになられました。ああ、なるほど。名前にキャットが入っているから、耳のついている私がそうであるに違いないと。そういうことか？まさに。もう言い逃れ、何もできません。Unbelievable. Find them yourself, jerk. いてコントローラー震えた。まったく信じられない浅はかさだな。自分で勝手に探しないこのバカ。あー、え、ごめん、確かに浅はかだったかも。君以外の全員にはすでに尋ねたんだ。こんなに気を逆立てるなよ。別に君だけに尋ねているわけじゃない。これかなり、まあ、さらに逆立ててしまうよね。ね、確かに浅はかだったかも。謝るね、ちゃんと。You guess? だったかも。ああ、火に油注ぐ。浅はかだったかも。
Look, I'm cruising for cuties right now, and cat jokes are the biggest turnoff. いいか、私は可愛いパートナーを物色中なんだ。猫のジョークを聞かされるほど気分が冷めるものはないんだよ。パートナー探してた。I don't know where Tomcat is, so look for them elsewhere. And one more thing. トムキャットがどこにいるか知らない。だから他を当たりな。それからもう一つ。何々。Don't expect others to be so kind, or even me most times.他のみんなも私のように寛容だと思わないことだ。場合によっちゃ私だってこんな対応じゃ済まさない。怖い。You wanna talk about the hybrid thing? Cool. No one's trying to hide it, and you won't have an easy time avoiding it at this club. ああ、ハイブリッドについて話すのは構わない。このクラブじゃ誰も自分の姿を隠そうとはしないからな。But jokes, puns, and worse assumptions that will get you blacklisted fast. ああ、なるほど。だがそれを茶化したり偏見を持って語るような連中は真っ先にブラックリストに入る。それを覚えておけ。すいませんでした。We don't all have the energy to handhold genotypical people who can't spare 10 seconds to pull out their ROM and look things up. ああ、すいませんでした。何かがあるとすぐにロムを使って検索をかけるような変形遺伝子の連中にはみんな嫌気がさしてるんだ。ああ。まあ、そんなに怒んなくてもいいじゃんって思っちゃった。If you try to pet me, your arm is coming off. ご立腹だ。私の頭を撫でようものなら、その腕がもぎ取られると思え。ああ、わかったな。いっぱい話すね。Sorry, did you say genotypical? ああ、チューリング、チューリング、もぎ取られるぞ。気をつけろ。すいません、今、典型遺伝子とおっしゃいましたか？ Yeah, as in not a hybrid like me. あ、私と違ってハイブリッドじゃない連中のことだ。Now then, I'm not here to educate you, and I do have a life to return to. だが、それについてここで詳しく説明する気はない。やたら話すから、もしかして、トムキャットなんじゃないか？毛玉を投げつけられる前に退散するこれもぎ取られてゲームオーバーになっちゃうんじゃない？腕をさあーゾンターンっつってチューリングに泣きつかれるのはちょっと悲しいからな。わかった、トムキャットを見たら探していることを伝えてほしい。 Yeah, alright, whatever. Just get moving. ああ気が向いたらな、とにかくさっさとどっかに行きな。なんだろうこの、あどっかに行った。Hi there. I heard you were looking for me. あ来た、トムキャットじゃない？